大阪府住吉郡の一住吉郡は、摂津国大阪市にあった群。1897年に行政区画として発足した当時の軍域は、大胸かきの区域にあたる。江戸時代に大和川が現在の位置に付け替えられた後も、1871年に国境が大和川に変更されるまでは、現在の堺市域北部も住吉郡に含まれており、 泉国との国境は付け替え以前と同じ堺市、堺区の大小路であった。堺市北部は泉国の大鳥群に移された。日本書紀や風土記によれば、かつては北隣に位置する東成郡、西成郡が何和国と呼ばれていたのに対して、当軍は住吉国と呼ばれていた。また、元の軍は墨の絵で住吉と呼ばれるようになったのは、 平安時代初期以降と考えられている。平安時代末期、隣接するくだら軍が住吉軍に編入された。室町時代には東成軍、西成軍と合わせて欠軍と呼ばれ、文軍守護が置かれた。式内社演技式神明帳に記される軍内の式内社 21、平野豪町22、切れ村23、北下だら村24、南下だら村25、田辺村26、小三見村27、墨の江村28、墨吉村29、安立町30、敷津村。ありがとうございます。